験私落ちて浪人生だ頑張ろうって思ってた時にマネージャーさんから1年ちょっと芸能界やってみないっていう言葉がきっかけだったから、受験受かってたら多分私は芸能人にはなってないです。ビクトリー、大学受験落ちて浪人生だ頑張ろうって思ってた時にマネージャーさんから1年ちょっと芸能界やってみない？受験受かってたら多分私は芸能人にはなってないです。